岐阜基地航空祭を後にし、岐阜市内にやってきました。とうとう雨が降ってきてしまいました。まあなんとかなるだろう。岐阜フィーバスが走っていたので急いで録画。柳瀬商店街で鹿児島対岐阜のパブリックビューイングがあるらしく、ちょうどいいタイミングだったので行ってみることにしました。詳しい場所は調べてないですが、高島屋の横らしいので多分大丈夫でしょう。この辺りで自動運転の実証実験をやってたんですね。一度乗ってみたいと思っていたのですが、すっかり忘れてました。ドン・キホーテが入っていた建物、ドンキがあった時はこの辺りにも人が結構いたのですが、静かになってしまいました。足をガクガクさせながら歩いていたら気になる看板を発見。なんか萌え系の看板がありますよ。これは何だろう。メイド喫茶。いや全くわからない。時間も限られているので先に進みましょう。ああいう場所に臆せず入れるといいのですが。栗子餅の弁天堂が見えてきました。帰りに買って行こうと思ったら出る道を間違えて寄れなかったんですよね。残念。この横道を抜けると高島屋に出るみたい。雨が降ってますが、多少なら濡れても大丈夫でしょう。壁の落書きがひどいんですよね、この辺り。前に見えるのは人魚の像だったかな。確か柳瀬のマスコットだったヤナナのモチーフですよね。この辺りから音楽と声が聞こえてきます。パブリックビューイングの前に催しがあるらしいので、きっとそれですね。行ってみましょう。でもこんな催しあったかな。この左手に空き地があるからそこかな。柳瀬ハロウィンって書いてますね。何かのライブ中みたい。巨大モニターがないからここじゃなさそう。元気があってよろしい。高島屋の横って書いてあったから高島屋を目指すことにしました。前方に人が集まっています。あれかな。ああ、この曲は子供チアが使ってる楽曲。権利関係で引っかかるので音を小さくしますね。集まってるのは保護者の方かな。今日はかなり歩いてガタが来ているので座りたいのですが無理そう。しばらく様子を見ましょう。あ、ギッフィーがいますね。今日のギッフィーはいつもと感じが、仕草がちょっと違う気がする。ギッフィーのパフォーマンスの途中で女性が登場。私よくわからないのですが、トリプル G の子でしょうか。別で動画を上げますね。チアパフォーマンスが終わり、前方の床席が解放されました。このまま立ちっぱなしだったらどうしようと思っていたので助かりました。これから鹿児島の PR 動画を流すそうです。思っていたより画面は綺麗ですね。スピーカーも大きいので音がしっかり聞こえます。試合前にじゃんけん大会。景品はまさかの名鉄とコラボした駅看板。椅子の隣は北野監督の練習用スパイクサイン入り。攻めすぎたラインナップ。当たったお子さんの顔が忘れられません。そうだよ、ポスターサイン入りでいいんだよ。
ちなみに私はすべて1回目で脱落しました。パネル、今ギフィーがね来てくれてます。はい、こちらになりますね。今日は柳瀬に、お越しいただきましてありがとうございます。今回ですね、柳瀬のパブリックリビューイング10回目になります。でそれもありまして、今回はですね、今回こういう大きい LED ビジョンですね、最新の LED ビジョンで、大きい、テレビで迫力ある、試合を見ていただこうということで、ご用意させていただきました。であいにくの雨ですが、商店街のアーケードというかありますので、今日はですね、安心して見ていただければと思います。で、今回ですね、パブリックビューイング、柳瀬ではですね、今3連敗中ですので、今日は、今日こそはですね、柳瀬のアウェーの、パブリックビューイング、勝利したいと思いますので、皆さんの応援よろしくお願いします。結果は皆さんご存知のように鹿児島の勝ち。そんな、こういうこともあるよ。最後までご参加いただきありがとうございました。残念な結果になってしまいましたけれども、最終戦に向けてね、まだ一戦ありますので、来年も変わらず FC リコを応援していきましょう。それでは最後に株式会社フルフットボールクラブの大野様より、最終戦に向けた激励のコメントをお願いいたします。皆様、本日はどうもありがとうございました。また柳瀬町の組合社様の皆様にはこのようなイベントを企画していただいて誠にありがとうございます。結果は非常に残念なものとなりましたが、次節ホームで今シーズン最終戦をありますとおり、11月20日、やりますので、また皆様引き続き応援の方をよろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございました。大野様、ありがとうございました。本日は10周年10回目を迎えます柳瀬商店街 MC 岐阜パブリックビューイングにご参加いただきまして誠にありがとうございました。これだけたくさんの皆さんが MC 岐阜を応援してくれますので、この思いはきっと選手の皆さんに届くはずです。来年は必ず FC ギブは J2 に復帰してくれるはずです。これからも FC ギブ並びに柳瀬商店街をよろしくお願いいたします。またお帰りの際はぜひ柳瀬商店街でもお買い物を お楽しみくださいね。それでは本日は誠にありがとうございました。皆さん、ご声援ありがとうございました。